はい、どうもこんにちは。裏切りマンキーコングの藤です。たらなげちゃうよ。はい、というわけで本日も、集まる動物の森の動画を撮っていきたいと思います。さあ、というわけで、なんだっけ、動物一期一会出会いと別れ、18連発、9連発が終わりました。18連発のうちね、9連発が終わりまして、折り返し地点来ました。あと、9人の動物に会えるということですけども。まあちょっとね、こっからが楽しみですよ。このね、前回ね、結構ね、悪の強い人たちに会いまして、これちょっとね、まだまだ新しい人たちに会えるという、このワクワク感ありますけど、まあ、今回の、まあ、前回ね、もう18ってどんぐらいかなと思ってやってたんだけど、明らかにね、ちょっと長かったので、はい、半分にしちゃいましたけど、こっからは、最後まで、マイル貢献を使って、最後の一人を、私の島に誘致するという形になりますので、ちょっとこれはね、ちょっと楽しみです。いや途中ではもちろんね、会うね、その一期一会出会い別れ旅はいいんですけど、やっぱ最後の人が来るっていうのは、そこはちょっとやっぱりね、特別な部分があるので。まあ、だからまあ、もちろんね、僕もやっぱり動物に優劣をつけてないですよ。ね、可愛いくらいなんて、そんな人それぞれじゃないですか。ね、顔の見た目とかさ、あの体のね、作りとかね、そのやっぱ容姿っていうのは。そんなところに別に優劣だとあると思いませんけども、やっぱりね、とりあえず最後の一回に僕はちゃちゃ丸が来てほしい。はい、それだけは一応言っておきます。じゃあ行きましょう。まず一人目。はい。行きましょうか。グッドラック。さあ。というわけで。まあ、島自体は普通の島。お！あれ見たことあるぞ、俺。何号だ、あれ。どうも？どうも？あ、2号だ。かわいい、2号。うん。あ、え？ブルーなのに女の子なの？ブルーが女の子って、カクレンジャーとかだっけ？じゃあカクレンジャーも違うな。なんだっけ？オーレンジャー？違う、オレンジャーも違う。なんかあったよね。ブルーが女の子なの。ブルーが女の子ってあんまないけどな。はい、そうです。あ、よろしくお願いします。セイヤ！あ、いいね。やっぱ女の子のセイヤって可愛いよね。俺、頑張れゴエモンのヤエちゃんのやっぱセイヤがすごい好きだったから、ちっちゃい頃から。まあ、ヤエちゃんに似ても似つかない見た目してるけど、意外とこの、見てこのサクシーな顔してるの。ジロってね。ジロってこっちの方見てみますけど。でも、なんちゃら号、1号、2号、4号までいいんだっけ？4号までいいんだっけ、確かね。この何号シリーズは結構ね、人気なキャラクターだと思いますけども、2号はどうなんだろう。やっぱ1号の猫のね、キャラクターと、あと4号かなんかがゴリラなんだよ、確かね。それだけ覚えてます。ちょっと、めちゃくちゃ隠れるじゃん。正義のヒーローなのに。あ、ちょっとやっぱ多分柵を練るのが得意なタイプの、ヒーローなんだろうね。まずは、本日1日目。今回のね、1日目。1人目か。今回1日目。今回の一人目はね、2号ちゃんでした。いや、2号ちゃん、また、どこかで会えることを祈って。背中で語る。ごめん。あ、ニコーってしてる。これね、反応もね、それぞれなんだよね。ニコーってする人と、こうやってペコって返す人と、そういうのも楽しみながら。じゃあ、二人目行きましょうか。さあ、行きましょうか。はい、ちょっと待ってください。はい。ね、すっごい長い間トイレ行ってました、今。あ、まだ、だな。もう見えた、チラッと。あー、サイ、あ、サイ !1 って書いてある、サイ。なんか、シンプルかと思いきや。シンプルかと思いきや。なんか貼ってあるけど。それ、大丈夫、こいつ気づいてないんじゃないか、こいつ。貼られてるぞ、なんか。頭文字みたいな。葉っぱ。何し、どうしたんですか？くるぶし。くるぶし。お前一番くるぶし見えないだろ、多分。他の動物の中でも。くるぶし、はい。そう。うん。です、サイ。あ、でも一番なんかサイの中で、こう、スタンダードタイプかもしれない、このサイが。くるぶしっていう名前なの。一って書いてあって、頭にカシオモチの葉っぱ、くっついてて、名前がくるぶしの、サイ。いや、悪とかじゃないと思う、それ。どんなバラエティ力よ、それ。戦隊もののね、合体、でかいロボット、合体巨大ロボットでも、そんなね、バラエティ色ないけど、ちょっと面白い、面白い、やつとまた出会ってしまった。ありがとう。いい出会いをありがとう。では、ごめん。あ、ちゃんと礼をしっかりしてくれる、素晴らしい武士だったわ。では、次に行きましょう。さて、どこにいる、まずどこにいるか。いた、おお、この子あれだ。ケケハウスかな。ケケハウスっていう、曲のパッケージにいる子だ。名前を教えてくれ。チューコ。
一番最初に出るやつ出てきちゃった。会議とかでネズミのちょっと女の子のキャラクターを作りましょうか。じゃあ名前の候補は、あ、じゃあ田中くん、中古、まあまあまあ中古ね、うん、でそして、って中古から始まるやつだ中古で、はい、運命感じちゃう。はい、可愛いんだよ中古。そうだよ、うんうん、そうです、富士島を統治してる富士と申します。はい、でちゅうの、あーでもいいね、和じゃなくてよかったね、でちゅう和じゃなくてよかった。うん、でちゅう和でね、あの大きいリボンつけたらさすがにちょっといろんな他のキャラクターが想像できちゃうけど、あのネズミキャラ可愛いな。うちさちょっとチョロ吉しかいないからさ、でもちょっと待って、ネズミかこいつちょっと待って、いやあのね、ネズミってさ、やっぱ皆さん思い浮かぶ、ちょっとネズミを思い浮かべてください。どんなキャラクターですか。まあ、あの月子目だからこうね、歯がパッと出てるね。そしてまあ、じゃあ鼻もね真っ黒でポンと一個ねある。そして、尻尾、長い尻尾、まあ、おひげがついてたりとかね。で何より大きい耳、やっぱ耳がね大きいっていうのがすごいそのイメージとしてあるんだけど、ちょっと見てください、中古のこの中古の頭、これ明らかにリボンですね。耳じゃないよこれは。包んでるって思いたいけど、包んでるのであればこの後ろのあのリボンの部分の紐の部分がないはずなんですよ。なんで彼女はモグラである可能性が高い。中古という名前のモグラ。普通に髪型可愛いな。なんかちょっとパミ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 感が、パミパミ感だけど一歩間違えれば一個みたいな、一個さんみたいな。どっちにせよね、素晴らしい、あの髪型では変わりないので、ありがとう中古、いい出会いを。ごめん、またどこかで縁があれば。次行きましょう。さあ、残り5枚ですね。マイル貢献は残り5枚ということは13人目の動物でございます。あ、見えたぞ今、見えたな。さあこの木の裏にいます今。さあ行きましょう。とうとうとう、あ、なんだこれはツバメか、ツバメだ、ツバメだ。へい、ツバクロあ、武者修行、筋肉系だツバクロ。お前はそう、フージって言うんだ。あ、だから筋肉筋肉筋肉って言うけど実はめっちゃ可愛い感じでオマス、いやダメよ、筋肉でオマスはないよね。俺オマスなんて、俺アニマル級であのなんかダチョウが言ってたのしか覚えてねえわ。オマスって、いやいやいや、オマスは変えた方がいいわ。まだなんかさ可愛らしいとかさだったらさ、なんかこう筋肉つけたいって、あ、なんかいいね、なんか男の子だねなんて言えるけどさ、でオマスって筋肉をつけたいでオマスってやっぱちょっとそれはね、なんつうのか、時代錯誤もちょっとあるし変えた方がいいと思うけど。あと6って何、あ、つばくろだから逆から読むと6バスだから6だから6なのか、多分関係ないと思うけど、なんか結構でもこうやって見るとスタンダードというかさ、これ多分ツバメタイプ、あのこの端、あのなんつうの、くちばしがまっすぐタイプの鳥のさ、多分一番こうスタンダードなやつだよね彼が。いやでもそういうタイプに会えるの楽しいな。 あれがルーツなのか、うちにジョッキーっているけどさ、あれがルーツなのかもしれない、ツバクロが。ジョッキーに今度話しておこう。さあ参りましょう。どこだ、どこにいる、どこ、おお、お、くちばし長めタイプ二連ちゃん。あ、でもこれスズメじゃないこれ、あ、かわいいスズメ。ちょっと名前ちょっと名前ちょっとこう予想してみよう。ツバメがツバクロだったでしょ、ジョッキーってなんだろう、あれジョッキーはなんだかわかんないけど、スズメだぜスズメ、鈴吉ふみ太郎どういうことふみ、どういうことふみ太郎って、うん、そうだ、あ、よろしく、ブン、え、ブン、あ、文鳥ってことか、え、文鳥ってこんなんだったっけ、あれ文鳥ってこんなみたいだったっけ、なんかもっとなんか、あ、でもこんな色か、真っ白とかそんなイメージだと、あ、文鳥だ、かわいいね、文鳥のふみ太郎、文だからね、はいはいはい、なるほど。で語尾が文、あ、ほんとだ、くちばしピンクだもんね、なるほどなるほど、あ、文鳥もいるんだ、いいな、鳥タイプ多いな、やっぱでも。ペンギンも、ワシも、このね、カモもいるし、鳥タイプが多い中で、ちょっと、文鳥、あ、ダメダメ、霊知らさっき、俺、霊忘れんだよな。
これよくないぞ、本当に。礼儀として。ふみ太郎、また会う日まで。ごめん。あんたも武士だったか。毎回やるから、これ。毎回お辞儀返してくれるだけで、あんたも武士だったんだねってやるから。いやー、ちょっとふみ太郎もなんかこう、いいな。やっぱちょっとね、今この和の格好してますから、やっぱ和な雰囲気のね、動物に会えたらまたちょっと嬉しいですね。はい、瓶もだいぶ溜まってますね。いっぱい見てますけど、あんまりでも覚えられるのないわ。うん。ナチュラルガーナテーブル、覚えてない。オッケー。はい、レシピも増やしながら、やっております。行きましょう。次の、もう近いね。あれ人間がいないって、人間いない、ちょっと待ってください。すいません、私、ちょっと、藤と申します。お名前聞いてもいいですか？モンコ。あ、でも、ロマンチックだ。テレビドラマみたいね。モンコよ。よろしく。はい。ああ、いい唇の形してるな。うん。そう、フージ。そうです。はい。はい。はい。ダモン。あ、いいね。ちゃんと自分のモンコという名前に誇りを持っている。モンコ。ちょっと待って。モンコはちょっとさ、モンコはもうちょっとなんか、もうちょっとひねってあげてほしいですよ、本当に。いや、いい顔してんな、モンコ。ちょっとここ、ちょっと近くで見たいな、モンコ。ちょっとモンコ近くで見ていい？モンコだけは近くで見ていい？ちょっと。ちょっと待ってな。モンコ。せーの、モンコモンコ最後来てくれよ、お前。なんで今来ちゃったんだよ。あとお前3枚で3枚。お前、モンコ。モンコ来てほしかった、うちの島に。うわぁ、ちょっと頭のピヨンが気になるなぁ、モンコ。ちょっとモンコぜひちょっともう一度、あと3回後に。すごい確率だと思うけど、3回来てくれ。モンコ、ありがとう。ごめん。もう、ちゃんと、ね。礼儀も正しいよ、モンコ。またな、モンコ。すげえな。微動だにしないじゃん、モンコ。もう。三鎮の構えで、一切動かない。いや、ちょっといい武士に出会えたな。ちょっともう、モンコ超えなるかな、あと3枚で。ちょ、気になるわ。さあ、行きましょうか。ここに来て、第1ページ目の動物出てきたぞ。ちょっと名前聞いてみよう。ピッコロ。女の子。女の子なの？女の子って思うとまた可愛いな。うん。そうなんだ。ピッコロちゃん、かわいい。うん。フージです、どうも。そうです。わ、すごい。めちゃくちゃ褒めてくれるし、着たてもいいし。マグ。クマだから。めっちゃかわいいじゃん、ピッコロちゃん。すごい。なんか、すごく、なんつうの？本当に。スタンダードで、スタンダードって言い方おかしいけど。ほら、見てよ、みんな。ピッコロちゃん、ピッコロちゃんの顔がしっかり見えないな。ピッコロちゃんめっちゃ可愛い。ぬいぐるみみたいな、本当に。こんなサイズのクマちゃんもいるんだね。ほら、見て。凛としたこの眉毛。いいじゃん、ピッコロちゃん。いやー、でもあと2枚なのよ。あと2枚じゃ、逆に言うと。ピッコロちゃん。ごめん。また、ぜひ。機会があったら、笑ってくれた。ではな、ちょっとあと2枚です、皆さん。ついに残り2枚になりました。これはね、ちょっとワクワクとドキドキと。今んところでやっぱ来てほしいなってなったらモンコだな。モンコが今んところ一番来てほしかったから。やっぱモンコでもね、通り過ぎちゃったから、わかんない。でもあれ、メルボルンちゃんも2回来てるから、
モンコも2回目来てくれるかもしれないことを祈って、あと2回行きましょう。ラストから2枚目の場所をお金島ですね。お金島、そして左の先に焚き火があります。お金は後で取っていきましょう。そしてそこにいるのがアオリスちゃん。アオリスちゃん、名前なんだろうな。リス、リスベイ、リッキー、あ、リは合ってる。あ、声かわいい。タコヤと一緒だ。リッキー、かわいい。グリーンガムみたいなセーター着て。はい、そうです。うん。うん。よろしくね。デッシュ、あ、かわいいじゃん、リッキー。うわー、お前、次来いよ、お前。かわいい。ちょっとかわいい子続いてんな、さっきから。でもあと1枚ある、最後の1枚があるから次が最後なんだよ。あとちょっとリッキーちゃん目つぶって、ちょっと俺お金取ってくるからさ、あんま汚いとこ見せたくないから、ちょっとお金取ってくるから待って。まさかこんなとこでお金を稼ぐことになるとは。いやーでもちょっとな、もう次回が、次が最後ってなるとな、ちょっと名残惜しいのと同時に、やっぱこう、何匹いんだっけ ?300?400 とかいんだっけって考えると、ほんとさ、そうなんつうの、やっぱこの子可愛いなって、この動物可愛いなってなんか知っててもさ、それがこう来ることってやっぱ相当少ないんだろうね。めちゃくちゃ、だって今やってる時でもさ、まず俺の知ってるやつがほとんど出てきてない。あとはその、うちの島にいたことあるやつとか、なんかもう一回来るんだよね、確かね。一回ここの、うちの島を離れた人でも、こうやってまた島で勧誘することができるかも、できる場合もあるんだよね。そう考えたら、ちょっと次の最後、ちょっと最後のな、一人は、せめて何かこう、ドラマチックな出会いがあるといいですね。とりあえずちょっとお金集めます。さあ、行きましょうか。ラスト1枚です、これが。ラスト1枚のマイル旅行券を使って、離島ツアーに行きます。この先にいる動物を私の富士島にご招待したいと思います。今までね、ちょっとね、素敵な動物いっぱい会いましたけど、最後のこの一枚で来る動物がきっと素敵であると。ね、負けず劣らず、もちろんみんな素敵ですけども、最後の一枚が負けず劣らず素敵であることを祈って。さあ、来ました。まずは桃が見える桃島ですね。さあ、行きましょう。これは、どうだ、ちょっと、ゆっくり行こう。ゆっくり行こう。ちょっとね、マイル旅行券ないよね。マイル旅行券ないね。うん。手持ちのマイル旅行券全部使いました。さ、そして。右の、右奥焚き火にいますね。ちょっと待ってください。おい、なんて、運命のいたずら、そして、神からの試練なんでしょう。ちょっと見えちゃいましたけど、皆さん、名前ちょっと聞きましょうか。ペチカ。はい、そうです。はい、よろしく。うん、ダッチ。いや、なんで俺がこんなテンションになってるかというと、私の動画にね、一応前に上げたやつにホラー特集といって、この動物の森にあるちょっと怖い曲で、いわくつきと言われてる曲、まあそれももちろんね、信じるか信じないかはあなた次第でございますというね、内容なんですけども、中にあった歌種の違うわ、ケケララバイケケララバイという曲があるんですよ。それどんな内容かというと、まあ、トタキキがね、歌ってるんですけども、レコードで聞くと、なぜか、最後の最後に、逆再生でメインの旋律が流れるんですよ。ふわふわって。すごい不気味な音なんですよ、それが。で、なぜかパッケージには、赤ちゃんのトタキキを抱っこする、お母さんっぽい犬のキャラと、その下にいるペチカなんですよ。おかしくないですか?トタキキってさ、赤ちゃんの状態なんだけど、トタキキって明らかに大人のキャラクターなんですよ。なのに、そのトタケがちっちゃい赤ちゃんとして抱っこされてるのに、その横にペチカがいるんですよ。ちょっとこのペチカはだから、謎の人物、人物か、ウサギ物、トブツです、トブツ。
そして私見ていましたが、なんとまさかそのペチカがうちの島に来ることになるとは。ペチカ、うん、でも可愛い、顔ね、すごく可愛いのよ。顔はすごく可愛いのよ。うん、だからね、ちょっとこれはうちの島で新生活、ちょっと待って、おい待ってくれ、皆さん見てくれこの文章、今までの生活から抜け出して気持ちリセット。これさっきに言ったでしょ、ケケララバイのジャケットには赤ん坊のトタケケの横にこのままね、この見た目のままのペチカがいるんですよ。ペチカタイムトラベラー説出ますよこれね。過去の、ね、もしかしたらタイムトラベラーつか過去の時代に生けた存在なのかもしれない、ペチカは。だからトタケケの何個か年上、トタケケより5歳ぐらい上のね、女の子。ただタイムトラベルすることができてね、この時代を生きて、うん、でも今の時代あんまり楽しくなかったなってなったら、ちょっと戻ってまた別の生活してみようかなっていうので、いろんな島で同じ時間を過ごしている時渡りのウサギかもしれない。信じるか信じないかはちょっと皆さんに任せますね。はい、じゃあ新生活どうですか。うん、普通に可愛いんだよなペチカ。うん、うん、スカウトしよう。ちょっとぜひいろんな秘密を教えてくれ。解決だよ。うん、そうだよ。うん、おいで。よく言った、来てくれ。うん、あ、かわいい、ピコーンってしてる時の目光ってる。うん、そう、たぬきちに問い合わせて。わあ、でもすごいアグレッシブだ、いい子だね。ね、そんなドチェックのシャツ着てるの久々見たけど。はい、というわけで、18枚のマイル旅行券を使って最後の最後までね、いろんな出会いがありましたけども、最後に来てくれたのは、このペチカちゃん。はい、私が、いわくつきと思っていたケケララバイのパッケージに書いてあった、ウサギさんですけども、きっと語り合えばね、話し合えばきっと何かこう誤解、僕がね勝手に抱いている誤解が解けたりとかね、もしくは秘密があったらその秘密を教えてくれたり、ね、彼女と仲良くすることによって私の中の恐怖心ね、こちらを取り除くことができるかもしれない。そういった意味ではとても素晴らしい出会いでございました。はい、というわけで、18枚分の出会いと別れはね、やっぱりかなり涙あり笑いありの素晴らしい旅でしたけども、まあ、ペチカちゃん来てくれるけど、やっぱり僕の心からは門戸が離れない、はい、そんな、旅になりました。とりあえずでもね、新しいペチカちゃんを迎えての新生活もまたいろんな、動画にしていきますので、ぜひとも皆さんまた楽しみにしてください。というわけでまたお会いしましょう。さよなら。チャンネル登録お願いします。